アーシャ前かな。ボブはダメ。伸ばすのはどこまででも OK。 それは何も言われん。ハイパーさんだるま、ありがとうございます。ボブはね、ボブ男っぽくなるからね、女の子感がない、ボーイッシュ系になっちゃう。こんばんは。背景のシール、そうなくなった。後ろのパンツーシャリ、これは一番くじです。セブンのくじ、セブンですね。だからどこでゲットしたのって、セブンです。え、ボブはなんかでも過去のその僕隊の映像とか見たらなんか女の子感がない、男の子っぽいボーイッシュ感があるというか。キティヌさん、ココナッツギフトありがとうございます。別に言われてもわからんな。こんばんは。え、なんかロングすぎるのに似合わん気するんですよね。もともとミディアムとかが似合う人だから。私はそう、短めの方が似合うって言われてきたから。今着てる服、これワンピース。そう、ミディアムとか。いや、今はロングですよ。ミディアムはこんぐらい、鎖骨ぐらいで、もうちょい短めの外羽とか、その辺が外羽。一時はまってたなんか韓国風の髪型、あれめっちゃ似合うってメイクさんに褒められてた。内巻き外羽の、あの手羽先さんとのフェスの時にしてたぐらいの、鎖骨ぐらいの内巻き外羽っていう、あの大学卒業衣装とか生写真のあれもそうですね。あの辺の髪型、短くなるとシャンプーも少なくて済む。でもシャンプーは別に増えた感じせんけどな。長くてもワンプッシュかツープッシュぐらいしか使わん。そんなあんま増えた感じはせんか。ミキヤくんかわいい、ありがとうございます。シャンプーするときってさ、この髪も上にあるじゃん、なんかだからこうやってしないからさ、そんな増えないかも。この髪も上でこうやってするじゃん、なんかベタってなってて、最近あんま変わらんか。
上げるっていうか上がるっていうか、女性のさそのシャワーのシーン見てくださいよ、 CM とか。こんままは洗わんよ。なんかシャンプーの CM とかさ、ロングの人とか、上に上がるんですよ、上げるとかいうよりも。ほらほらほら、シャンプー女性って調べてみて、みんな上に上がってる。こういうことです。乾かすんね、自分めっちゃ早いんですよ。アンナにもびっくりされた、この前ホテル一緒の同部屋の時、え、乾くの早ってびっくりされる。めっちゃ早いんですよ、3分とかです。本当に乾くんですよ。髪の毛がね細いから、細いのと、そう、量が少ない、細い剣かな。5分かかったら長いくらいです。3分とかめっちゃ早くない？普通さ、女性のロングってさ10分15分かかるんですよ。15分とか3分で変わるんですよ。乾く。めっちゃ早いです。そう、特技になるかもしれん。え、そうそう、めっちゃびっくりされた。え、乾かすの早、もう乾かしたのみたいな。マジですぐ乾くんですよ、自分でもびっくり。楽すぎて、楽すぎて。だから少ない剣かな、細い剣。長くて5分です。こうやってわーってして、まず前髪が30秒ぐらい、40秒とかで、あと後ろ髪2分2分とかで、5分とか。早い、超乾く。当て方が甘い。確かにせっかちだから、もうこうやって動かしながらやるんですよ。だけ当て方もあるかも。なんかもうわーってドライヤーも動かしながら風を当ててる。だからパサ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 しながら、そう、普通にもうわーって当てるんじゃなくて、こうやってってんじゃなくて、すぐ乾くように風を、そう、あの全体にもうわさわさなら風飛んでくじゃん、こうやって。じゃけすぐ乾くんですよ、こういうこと。そう、すぐ乾くっていう。髪の毛を飛ばしながら乾かすし、ドライヤーを振りながらやるから、こうやって振ってたら髪もこうなるから、水滴もさ乾きそうじゃん。こうやってやったらドライヤーの、そう、風も当てつつ髪の毛も揺らして乾かすみたいな。やすべさん、ラブタオルありがとうございます。髪の毛飛ばしながら、まあそう、ドライヤーの時間無駄やなって思うんで、急いでるんですよ、めっちゃ。だからそう、急いでる。てか配信前になんか親に渡された。やすめさん、イエイ、ありがとうございます。イエイギフト。配信前に無言で親が部屋に来て、これを投げつけてきたんですよ。受け取ってって言われて、取れるって聞かれて、投げてキャッチして無言で出ていくっていう。
ドアの入り口から受け取れるって投げられて、そうキャッチして無言で去っていった。なんだと思う？どこでこんなん見つけたんって感じなんだけど。ちいかわ、タコありがとうございます。これ新作かな、こんなん初めて見たんだけど、どう？ちいかわの詳しいお方、ヤスルパンさん、タコ、ベホゲノさん、タコ、ブンゴさん、ありがとうございます。ミキヤくん、タケルくん、ありがとうございます。私の家にまだいない。そう、タコバージョン、どこで見つけたんだろう。あ、これは母ですよ、お父さんじゃないです。今売ってるやつ、へー、初めて見た。ティーライダーさん、かわいい、ありがとうございます。あ、イカもあるんだね、全4種類。あ、チーカーかわいい。ホゲータに見えた、さすがにポケモンは。これを渡された、無言で。何これ。でもウサギ耳がなくなってて可愛い。え、そう、無言で何も言わずに受け取れるって言われて、うんって言って投げてキャッチして終わり。配信前59分に来て、59分に滑り込みタコ、なんかもろた。こんばんは。え、ママさん、チーカーは別に好きじゃない、好きなんかな、わかんない。でもなんかサンダルとかもチーカーになってて、今日バーベキューしたんですけど、サンダルチーカーで、弟のパジャマとかもチーカーで、弟にそんなチーカー好きなって言われました。全部チーカーやんって言われた。弟はちいかわ好きじゃなくて知らなかったんですけど、自分らの影響で知ったんですよ。そうで、母がそのちいかわにするから、いろいろまたちいかわやみたいな。こんばんは。そう、チーカーは布教してるんですよ。雪山にもチーカーパジャマ、チーカーパジャマ持ってそうで持ってないかな。弟のチーカーパジャマ、そう、チーカーパジャマがリビングにあったから、あ、チーカーパジャマと思ったら、それ弟のって言われて、8割。こんばんは。そう、
パジャマ難易度高い、マジ田舎やけんかな。こんばんは。かわいいこのタコ。イカはやだね。タコ。どうせならタコ欲しいよね、これやったら。こんばんは。このラインナップやったらタコかわいいよね。丸丸してて。耳なくなっとん、かわいい耳。そう、まるまるしてるの。耳がなくなってるからかわいい。耳なくさないでくださいね、かわいいって思われたくて。普段ある耳がこのタコを着ることによって耳なくなってるのがかわいい。これまるまるまるしてます。ちいかわはね、栗まんじゅうっていうのがいるんですけど、それが好きですね。でも全部好きですよ、かわいい、どれも。そう、未開封でもらったカプセル。うん。でも未開封やけど、中から何が当たったか見えるやつ、ほら。だからウサギが当たったんやっていうのは知ってる状態。でかくないって。私充電なくなったわ。そう、遠近法でかくないです。私の手ぐらいなんで全然でかくない。でかく見えるんかな、じゃん照らされて。でも手でじゃんって出しとるけんさ、わかるじゃん。たまにホゲータに見える。見えない。乃木坂さんの山下美月さんがストーリーにホゲータの31食べたって載せてて、ホゲちゃんみたいな、あー好きなんだって思いました。ホゲータ、ホゲータって載せた31のアイス。ワイユの写真ホゲちゃんって載せてた。だから、あ、ホゲ投資なんだって思って。
思いましたね。ほげちゃん、ティーライターさん、いいね、ありがとうございます。いや、私推しじゃない、推しじゃないです。こんばんは。ポケモンに推しとか作らないので、推しではございません。でもこれ栗まんじゅうみたいじゃん、耳ないし。推し作ってくれたらプレゼント、ポケモンいらないよ、ポケモンいらない、もう置くとこなくなる、部屋に飾らん、飾れません。家の外に飾るよ、届いたら。庭に庭に飾るよ、家の外に飾るからね、ベランダとか。雨は元気ですよ、今夏なんでね。夏だから冬眠してません。にゃー、でも今日そんな暑くなかったかも。暑かったかな、今日の記憶、今日の記憶。関東は暑かったです。雨降った、へえ。台風はどこ行ったんだろう。今日お家でずっと映画見てました。いいね、いいね、そんな休日もいいね、いいな。最近見たい映画がなくて。あのゾンビのやつ見たよ、ネットフリの新作。こんばんは。夏らしいことね、夏らしいこと。スイカまだ食べてないよね。海、あ、でも花火 見たけん。夏、夏来た感じせんね、なんかあんま。一日一定な、そう、ゾン100、それ見た。夏が来てる感じあんましない、なんか。だってもう冬じゃん。この前こたつを見たんですよ、アマゾンで。こたつ買おっかなと思って。
私は2年前から毎年こたつ買おうかなって悩んでるんです。2年前から。で、2年前ももう置くとこないってやめて、去年も悩みに悩んでもう置くとこないし、もう冬終わるかもしれんしってなって結局買わなかったの。じゃあもう今年は早めに買って、もう冬の初日から使おうと思って、そう毎年悩むから、毎年悩んで1月とかになって、そうああでももう4月来るわみたいな、いや安くなってない別に。2年悩んだらいらない？まあ確かに。そう、冬の終わりに悩むんです。2月とか3月とかに寒くて、でも2月3月に買ってもあと1ヶ月じゃんって思って買わないから、じゃあ12月前に買えば、そう、と思って。でも安売りとかはないですね、こたつ。置き場所はなんとかなる。置き場所、なんかこたつを置く場所はあるんですけど、夏間にその大きな布団をしまうところがないって感じなんですよ。だからそれはまあもうどうにか詰め込むしかないなと思いつつ、こたつは置くスペース自体はあるんですけど、夏にそのこたつ布団とかを履ける場所がないっていう、そっちです。こたつをセッティングする場所はある。大きな布団を夏にしまう場所がない。前シーズンの売れ残り、え、ないよ意外と。こたつの売れ残りとかって毎年売られるけんさ、安くならんのよね。ニトリとかでも見たことないもん、こたつの安売り。こんばんは。でもこたつに入ってゴロゴロしたいなって思ってね。扇風機とかこたつの安売りってあんまない。そう、ずっとあるから、毎年同じやつがアマゾンであるもんね。こたつでゴロゴロしたいなって思って、冬に。まあベッドに入ればいい話だけど、こたついいよね。こたつにゴロゴロ、みかん今年買おうかなこの時期にこたつ検討してるの。いやそれな、でも早めに買って、もう11月の後半の寒くなった時期ぐらいからこたつを生かしたい今年は。暖房を極力つけずに、みんながちょっと寒いって言い出した頃から私はこたつを使う。でも今買ったらちょっと届いて邪魔なんで、さすがに9月ぐらいかな、買うとしても来月か。今届かれたらちょっと邪魔なので、そう、特に安売りとかもないし、だから10月くらいに。安くなってるんだったら今買うけど、なんか変わってなかったから、特にそれだったらまあもうちょっと。こたつで配信するのってすごく、こたつの感じ初めて見た。
今届いたら月末のツアーの MC で話すネタになる。夏らしいことしたって聞かれて、私最近こたつを買ったんですよ。こたつ、こんばんは。部屋の模様替えしたいな。こんばんは。ごきげんよう。なんか模様替えさ、定期的にしたくなるんですよ。まあ定期的言うても1年で 2,3 回なんですけど、ソファーの位置とかを変えたくなる、ね、ソファーをこっち向きにしたいみたいな。ベッドとかも昔よく変えてたんですけど、2年前とか縦にしたり横にしたり。ソファーの位置を変えたくなったりする。ね、一時ソファーの下で配信してたこともあったよね。ソファーの下っていうのはソファーの前に座って、ソファーを2背景、ソファーを背景にして、一時いろいろ無償に引っ越したくなる時ならあります。こんばんは。引っ越しはね、でも現実的じゃなさすぎて。でもなんか綺麗な、なんか部屋紹介動画とかを見るの好き。 TikTok とかでお部屋紹介みたいな動画見るの好き。お部屋紹介動画、引っ越しね。でも引っ越しもさ、なんかその不動産じゃないわ、家を検索して、そうそうそう、サイト見るの楽しい。サイト見て、ああこんな家もいいなって思うだけでも楽しい。そう、へえみたいな、あこの値段でここもいいねみたいな。そう、あれ見るの楽しい。 TikTok とかでもそういう動画があったりして、お部屋紹介を動画でしてる人がいて面白い。見るだけ。なかなか現実味湧かないじゃん。だって家のものを全部さ、移動さすってそんな簡単にできないからさ。現実味はないけど、それを見るの楽しい。大変よね。あれ 10% になった。刺さってなかった。 10% なりました。よいしょ。充電、あれ女優ライト消えた。
なんか点滅してる。はい、こ。1時間経過。コマントが止まってる。もう会話尽きた終わろうか。確かに今日帰ろうとなし、どういう違いなんだろう。雨が近づいてるのかな。おげーたのカップ何に使うか迷ってる。私はなんかアメちゃん入れ、グリコ入れた小さいお菓子、アメちゃんがいいんじゃない。明日から雨が続く。じゃあそれかも、雨降る前日だからかも。帰る。それありそう。天気関係。そうやね。明日 70% とかだから。広島やった。いや、明日雨じゃないよ。まあ天気のあれかもね。雨が近づいてるのかも。ほげちゃんそう保存してる。なんか31のカップさ、わざわざのキャラクターものにしたわけじゃん。だからその場で捨てるもったいなくないと思って、なんかそのオリジナルのさカップ選んだわけじゃん。ダブルの頼んで、ダブルのみじゃんあれ。このポケモンの B のカップでって言ってさ、そう頼んでさ、その場で捨てるってさ、なんか買った意味って思って、なんか持って帰ってみた。みんな持って帰るんじゃない。ポケモン好きでさ、わざわざあのカップ選んだのに、食べてその場に捨てて帰ったらさ、なんかなんで、なんでもよかったくないってなるよね。スプーンはねあれです、クワスね。それのカップが良くて、そう選んでるのにその場で捨てて帰ったら、たったその食べる間のための満足。持って帰るんじゃない、大体みんなあれ選んだら。マイメロとかたまにやってるけど、カップ可愛くて欲しいと思って行くじゃん。でアイス食べて捨ててたらさ、なんかよくわかんないよね。いや写真用みたいな、写真用、写真撮ればいいけどさ、写真も撮らんかったら何の意味もないね。せっかくオリジナルカップにしてるのに。雨大丈夫、星が綺麗でしたよ。星がめちゃくちゃ綺麗でしたので、明日晴れです。晴れ晴れ晴れ。え、雲は見てない、雲見てない。でも今日なんか母がなんかお父さんに向かってなんか髪の毛が減ってきた話をしてたんですよ。晴れで思い出したんですけど、
そしたらお父さんずっと気にしてたから、ああ気にするんだなと思って、なんかみたいな、なんでやろみたいな、うん、普通に年のせいなのにずっと言ってて、シャンプーかなとか、そんなことないだろみたいな、ずっと言ってて気にしてたから、ああ気にするんだなと思って、そう、ここの配信の人は自ら持ってくるじゃんその話題を、だからその感覚だったのに、その普通にね、そういう年齢的に仕方ないじゃん髪の毛減るの、何年気にしてたからさ、ああ気にするんだなと思って、別に自分気にせんけどな、年齢がもう年齢いってたらさ別に気にせんけど、気になるらしい、ね、もう年じゃなーと思うだけで、トシピンさんハートありがとうございます。だからね、そんな真剣に気にするんだから、みんなそんな容易にね言っちゃダメですよってコメントで、ダメです、ですです怖えな、すぐ言うから、私が言ってるんじゃないんだよ、だってさっきも晴れの話してたのに、晴れこんばんは、晴れイントネーションがあれか、晴れ、最近抜き始めてちょっと焦り出した、私のお父さんと一緒ですね、焦らんでいいよ人間ね抜けてくんだから焦らなくていいよ、気にしなくていいさ、そんな、焦りも良くない、焦ったらストレスで抜けますよ、もう、あーもうこんな年かと思ってスルーしてください、そうだよ、ストレス良くないよ、ストレスで抜けるから、悪循環、悪循環、ストレスない生活してたら抜けません、なかなか、こんばんは、めっちゃ伸びるし、ストレスなかったら、ストレス感じてなかったら髪の毛伸びるの早いらしい、私のように、ふさふさとスカスカだったらどっちがいいですか、いやでもふさふさも嫌だしスカスカも嫌だな、ふすか、え、ふさふさ嫌だよ、
え、ふさふさ？なんかある程度はちょっと整えてほしいです。今弟がふさふさでなんか髪長いなと思ってあんまなんかいいイメージないです。ふさふさもうちょい減らしてもいいんじゃねって思います。こんばんは。ふすかぐらいがちょうどいいんです。こんばんは。少ない方がいいんじゃない？多いよりなんか暑苦しく感じるというか。こんばんは。そう、ちょっと涼しげな方がいいかも。そうそう、こんばんは。整えが大事。イエスイエスイエス。ふさふさすぎてもどうかと思わん。ね、まあまあまあわかんないけどちょうどいいぐらいがいいんじゃない。あ、カエル、カエルの再会。もうちょい切ろうかしたら、切ろうかしらって気づいたらなくなるよ、そんな切ってたら。今日切ったんでしょ、なくなるよ。昨日かね、切った、いつやったかな、最近切ったって言ってたよね。1週間に3回。ね、泣き止んだ。早っ、短。こんばんは。もうでもなんか花火大会終わったら夏終わった感じするよね。なんか花火大会がさ夏の締めくくりみたいな感じするじゃん。なんか夏終わったなーって感じする。夏終わった感ある。そろそろこたつ。え、花火って夏の締めくくり感あるくない？だからなんか終わった感じする。だってもう花火終わったって思ったら夏終わった感じする。だけでもまあ9月頃から夏じゃなくなるもんね。秋始まるからもうあともうちょい。こんばんは。お化け屋敷行かなきゃ早く。あ、24時間テレビっていつ？楽しみの番組。あと本校は見なきゃ。19日。本校は、本校は、そう、鬼レンチャンね、過去の映像で映ったんですよ。しかも一人抜きのアップのとこが映ったの。イエーイ。あ、月末か。じゃあまだ先やな。まだ先。
化け屋敷って一人で行く人とかいないよね。本校はね、白石麻衣さんとか、あと誰が出るだったっけな。ツイッターフォローしたんですよ。だから毎日情報流れてくる、オフショットですみたいなのとか。今日も TVer で過去の本校は見ながら寝るか。怖いジムでトレーニングする夢。昨日もでもジム調べた。早う行けって感じだよね。今来た。やっほー。でもなんか実家とかで夜中に電気消して見る本怖って安心感あるじゃん、人がいるから。同じ建物内にの安心感とかあって全然怖くない。怖いけど、なんか人がいるって思ったらいつでもなんか謎の安心感。ジムに着てく服、レッスン着みたいなんでいいんじゃないの。レッスン着一人暮らしはねちょっと怖いけど、実家とかやったら全然怖くない。一人暮らし、世にも奇妙な物語はお化け系じゃないじゃん。なんか意味わかると怖い系とか不思議な感じとかじゃん。本コアはもうお化け系なんですよ。お化け出てくる系です。一人暮らし特にマンションとかめっちゃ怖いじゃん。夜にエレベーターとか乗れなくなっちゃう。そう、本校はガチのお化け系なんで怖いですよ。マンションが舞台になった本校もいっぱい見てきたから怖い話。マンションのエレベーター怖いよね。あ、病院系も多い。今急に部屋の電気の暗さが変わって怖くなりました。うわ、それ幽霊来てるよ。テルルルルテルルルル。マンションのエレベーターマジ怖いよ。開く瞬間に誰か乗ってるかなって思うわ。で、相手その階に着いた瞬間に誰かいるかもとも思うしね。開いた瞬間にいたら怖いなし、ボタン押してないとこに止まりそうで怖いし、押してないとこに止まったり押してるとこに止まらずにそのままどんどん上に行って違うところに行っても怖いじゃん。何が起きるかいろんなパターンがさ、そのエレベーター一つでいろんなパターンが想像できて怖いですよね。ね、一緒に降りられたら怖い。エレベーターいろんなパターン想像できるよマジで。まずは呼んで、その呼んだ時に開いた瞬間に誰か乗ってるかっていう1パターン目で、もう一つは普通にエレベーターに乗ってさあドアを閉めようとした瞬間にバーンって入ってくる2パターン目そうで
てボタンを押して普通に進み始めたって思ったら誰も押してないところで止まるパターンもありますし、え、私ここ押してないけどと思うとこで止まって開いて誰もいない、どっちがより怖い？でもなんかドア閉まりそうになった時に来る方怖いかも。ああ誰もいなかったって安心してボタンを押してるところにスンって入ってくるのは怖い。スンって。坂道 FC さん、ココナッツありがとうございます。あとはその自分が押したところについて開いたら誰かいるっていうパターン、いろいろ考えるって。確かに急に止まって真っ暗になるパターンもあるよね。マジ怖すぎ。そう思ったら エレベーターの心霊パターン、シナリオ？エレベーターのホラー、エレベーターのホラーシナリオ？ね、再現 VTR みたいなの作る方が早そう。今日エレベーター乗りたくなくなりました。エレベーターの怖い夢は見たことないね。ない。エレベーターマジ怖いよ。でも夜間って言って階段も怖いよね、マンションとかやったら。エレベーター怖いけんと思って階段にする勇気はないじゃん。階段の方は怖くない？なんか非常口みたいなところ、階段。階段は、階段のパターンは、登ってこの曲がるカーブのところいちいち怖いじゃん。階段ってこう登ったらちょっと歩いてこう登るじゃん次で、歩いてこう登る、そうこう登ってその歩いてこっち側を見る瞬間って怖いし、踊り場でその階段を登って踊り場でさ見えるじゃん2階のさ通路が、それも怖い。だからまず2階に着くじゃん階段登ったら、そしたら2階の玄関見えるじゃん。まあこれは場所によって違うかもだけど、だからそこに誰か立ってる可能性あるくない？2階の通路全部屋の玄関見えるね、それをね、その主人公が 何階に住んでるか分かんないけど、その自分の部屋まで登るまでにそれを何回も繰り返さねばいけないと思ったら、階段の方が怖いよ。その曲がるたんびにさ誰かおるかもっていうスリルめっちゃ味わわんといかんやん。階段の折り返しでもその怖さがあるし、その全玄関の怖さもあるし、人いそうだもん。そうね、折り返しよりもそっちの方が怖いな。全回数を見なきゃいけないとっていう、その全回を見なきゃいけないの嫌だね。ね。2階のまず全玄関を降りて誰もいない。次階段も
こう上がってこう上がって次3回も見る。それならまだエレベーターの方が怖くないかも。とりあえずマンションには住みたくなくなってきた。ね。マンション他にも怖いパターンいっぱい考えれるもん。家の鍵を開けてる最中に隣の部屋の玄関がちょっと開いたりしても怖いし。本コアで一番怖かったストーリー、一番むずいな。でもそれ私赤い爪の女ってやつが怖かったんですけど、マニアックすぎて。赤い爪お願いなった。意外の怖い話。一軒家の一軒家、ないですない。ないです。はい。だって階段がストについてるわけでもないし、エレベーターないでしょ。よっぽど高級な家とかじゃない。一軒家あんまなさそうじゃない。え、全然怖くないよ、こんな話ぐらいじゃ。すぐ寝れます。一軒家マジなんな、どんなパターンがあるんだろう。え、シャワー浴びてるとき怖くないな。電気消すとき ないです。はい。他人と一緒にも住んでないしさ、なんかそういうのあんま考えるパターンが少ない。マンションとかやったら知らない人とかも住んでるし、だって知らない人と住んでるじゃん。だから知らない人とエレベーター一緒に乗ることもあるから、特にエレベーターとか怖いわけだから一軒家にはないんで、まあ、一軒家にエレベーターがある場合だったらやっぱエレベーターのパターンが考えれる。急に動かなくなるとか、夜中に動いてるとか考えれるだろうですけど、まあ一軒家の中になかなかエレベーターはないと思うので。こんばんは。ふむふむ。あとなんか洗濯を干してる時に隣のベランダから誰かが覗いてくるとか、幽霊、ホラーパターン。ふと横見られてると思ってみたら誰かがこっちを覗いてるっていう。怖くね。あるある。え、ないないだよ。なんか視線感じるって思って隣のベランダを見たら女性とかがこうやって顔、こっちが顔出してるとか。怖いよ。
確かに上怖いな。確かに何か落ちてきて、え、なんか落ちてきたと思って覗いたら一個上の人がこうやって覗いてるとか怖。下はむずくない？下から見上げるのはちょっとむずい。首の角度的に上の方怖いわね。あれ、なんか落ちてきた気すると思ってちょっとベランダから顔出して見たら上からこうやって覗いてる下をみたいな、上の階の人が怖。そっちの方が怖いわ。あるあるですわ、あの怖い話でね。日常的にじゃなくて見たことあるよそういうの。最近見たのはそれ。最近見た、なんだったっけな。そう、なんかつけられてると思って、その主人公の男の子が、そうで、え、どっかから見られてるのかなと思ってずっと生活してたら、上の階の女の人で、そう、最終的にはその物が落ちてきて見上げたら上から見られてるっていうので終わるんですけど、それ最終的になんかで見たな、そのほら、えらいなんかストーカーみたいな人がずっと連絡来てて、え、つけられてるんだからどっから見られてるんだろうってずっと謎だったら、上の人で、そう、上の人だったっていうのは、そのベランダにいるときに上から物が落ちてきた気がして覗いたら上から人が見てるっていう、ずっと上に住んでたのかっていう、怖い話。まあ、いないだろうと思ってるから上から覗かれてるのマジ怖いよね。ベランダ怖すぎ。そんな感じのホラー見たなぁ。そりゃいやー、ベランダも怖いな。そう思ったらいろんなパターン考えれるわ。怖すぎ。話題変える？夏のホラー、夏のホラー、リリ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 、楽しい話題何がありますか？何ですか？楽しいといえば何ですか？皆さんは、皆さんの楽しいこと、楽しみなことは何ですか？私はお化け屋敷です。ルルルルル、路線変えたよ。全国ツアーね、そうだね。ライブないですからね、しばらく。うん。お化け屋敷。こら。なんかコメント時差がある気がする、あのラグ。娘の笑顔を見ること、そう、時差感じる。簡単な掛け算、サザン楽器
どういうこと？違う？どういうこと？簡単な掛け算って。あ、そういうこと。時差を調べるためにってこと？分かった。じゃあ23が 2×3 は、やっぱ時差ある。遅い遅い。あ、コメントされた。あ、カウントしてるわ。あかんわこれ。そうやな、もうちょい上の数字いかんといかんわ。よし、いきますよ、掛け算。6はコメントに反映されないんだったわ。じゃあいきます、掛け算いきます。87×7 81。え、あ、まあまあまあ普通だわ。うん、普通大丈夫でした。大丈夫です。56ぐらいってなんだよ。そっか、九九できない人がいるかもしれないとか言って。おバカアイドルじゃないんだから。87チョイスすることあるって。だって50超えてるじゃん、ギリだから。87です。問題出る前に予想して回答したけど違った。クックじゃないです。ギリ50超えるぐらいでいこうと思って。超無理やんで待機してた。ああ、 12×13 とか。いや、ちゃんとギリ50超えるラインのを探したんですよ。そう、56。56が一番50に近いんじゃない？あー、でも40、あ、でも49はダメやん。56、7×56。あ、54、あ、いっぱいあるわ。マイナス？いいえ、今は時差の問題してるから、みんなが解ける問題じゃないとダメなの。ログ、ラグ、ラグです。ラグの試ししてるから。何かける何が52になるんかね。52？え、50にならんって、ここじゃ。え、54が一番小さい。黒く54。もう分からなくなってきたよ。7×56。13×4 とかじゃない、それはちょっと違う。そんなん無限じゃん。
2×26 とか。ククですクク。ククでギリ50超えるやつ。54です。こんばんは。こんばんは。11時11分。11時11分。こんにちは。11時11分が参りました。そう、目覚ましテレビ7時53分。7時53分、おはようございますって始まるんですよ。結婚多く？なんで？11時？11時11分に結婚します？え、そうなの？11時11分マジ？いいんかな？いいいいっていう11。いいいい語呂合わせです。目覚ましテレビたまに起きてるし、ビール、1111。テレビ発音よくベースでってブレーどういうこと？そういうこと？英語合ってる？ブレー。マンスリーって何？Bに聞こえた？目覚ましテレビ。目覚ましくんって喋るんかいね。ベー。あ、時間、あれ目覚ましくんの声か。なるほどなるほど。え、誰の声かと。アナウンサーやろ、そんな。だから6時58分、おはようございますって言ってるんです、アナウンサーが。そう次6時58分、おは
はようございますってえでもあれ日によって違うんですよ。なんかたまに6時57分とかだったり、なんかあれどうやって用意してるんだろう。なんかさ収録の中継のさ長さとかでちょっとずれたりするんですよたまに。なんか毎日が違う時間だったんだよね。中継が終わった瞬間にさ流れる。声の収録あの周辺撮っとんかね。たまに押したりするじゃん。なんかちょっとわかんない。誰か毎日見てみて。毎日一緒の時間にその声発してるかね。何パターンかある気する。ちょっとずれの。なんかたまに押したりして、でギリギリでなんかあの目覚まし占いギリギリで滑り込みみたいな。何パターンかあるんかもね。ポチッと押してリアルタイムで言ってたら面白いけど。6時59分。おはようございます。今日の目覚まし占いはこちら。1位は獅子座です。AI 獅子座って何月生まれやろ。8月やっとって。ラッキーアイテムは秘密。ラッキーにさせたくないので秘密です。いや天秤座は11位です。ラッキーアイテムはって聞いてくるズーズーしい人には教えません秘密。こんばんは。双子座3位です。適当な私の占い、星占い。こんばんは。何の根拠もない適当な適当星座占い。ユキリカ的適当。大石さんは6位です。5位と僅差ですね5位と僅差の6位です。魚座4位、双子は3位やって。こんばんは。そう、適当にいい感じなことを言って信用させる。天秤座11位です。かぶったかなかぶった気するな。ラッキーパーソン、なんそれ。ラッキーパーソン、パーソン。水瓶座9位。うーん、2位は乙女座です。今日のあなたの運気を回復させるラッキーパーソン。
パーソン。ラッキーカラー、あなたグリーンです。お手持ちはグリーンです。グリーン。ラッキーアイテム。ラッキーアイテムね、あれどうやって考えてるんだろう。水亀座のラッキーカラー、水色。もうみんなグリーンですよ。水亀座。ゆきりかのラッキーアイテム、こたつ？大きいな。持ち歩けんじゃん、ラッキーアイテム。こたつむり、こたつむり。懐かしい、前ちみまる子ちゃんで会ったや。なるほどね、外に出るなってことか。了解。目の乾燥、今は大丈夫です。大丈夫です。いや、ラッキーアイテムはあんまり信、なんかそんな信じてないから、こたつって言われても今すぐは買わない。まだ邪魔だから。まだ邪魔なので、まあこたつの画像を見るくらいかな。全然ラッキーアイテムなんか信じないので、こたつの画像を見るくらいです。信じてるやないかい。ビシッと突っ込まないとダメよ。こたつは一人暮らし用の。一日中エアコンに当たってるって。当たってます。もう暑いのでね、エアコン消せない。信じてないなら大丈夫です。信じてないからすぐ買わないです。ずうずうしい？どういうこと？どの場面？あ、クールなこたつ。確かに布団も全部 N クールにしてしまえば確かに冷たい空間できるかも。N クール、下も、下のカーペットもその布団も N クールにしたら冷たい、冷たい、冷たい。まあそれならベッドでいいけどね。エノクールかなり良きものですか？かなり良きものです。めちゃめちゃ冷たいよ。びっくりする、濡れてるのかと思うぐらい冷たい。水こぼれたぐらい冷たい。あれみたいな、冷たい。ひんやり、いいですよ。愛用ですから。25分か。
あるとないでお家がね、マジで冷たいから本当に夏にめっちゃ活躍する。冷たくてびっくりするよ、えみたいな。キチネさんタコありがとうございます。タコえ、そう、強力なクール、冷たけりゃ冷たいほどいいですから。ゆきりかに飛びました。どっから来たんだい、どこから来たんだい。冷たさを例えると水で濡らした布団を着てる感じです。水で濡れて乾かしてない布団。いや冬は暖かくならないですね。冬はふわふわの買ってください。冬も冷たいです。じゃあ洗濯機から取った濡れた洗濯物もそうかけてる感じ。冷たいじゃん、そんな感じ。ですアイコジから、アイコジから飛んできた。今何時、湿っぽさない、湿っぽさないですよ。それ濡れてないですからね。濡れてるぐらい冷たいけど濡れてないんですよ。つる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 、ひんやりつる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 、シワシワにならないです、ならないですね。つるつるてカバーまではNクールにしてないです。枕カバーもあるんかな、確かに枕カバーはNクールじゃない。明日晴れですよ、星空が綺麗だったんで。明日は晴れです。Nクールはね、夏過ぎだしたらちょっと安くなったりするからね、来年のために買うとかもありかも。そう、星空が綺麗だった。なんて綺麗な星空なんだって思いながら見ました。星、でも星が綺麗な日の次の日って晴れるんだ。晴れです。まあ地域によるだろうね。この iPhone の天気予報でも明日雨って書いてない。丸の中に義を入れてみようって、その丁寧に説明してくれなくても分かってる。禁止用語なんで丸で隠してるんです。禁止用語です。悩んでる人もいるんだから。台風まだでも遠いよ。山の日とか言ってたよね。まだまだまだ。芸以外入る文字ある、れだから、れだって、れ晴れ
ねも入るし跳ねるかな。みはみ、東京降ってる。へえ、でも最近雨感じてないからちょっと雨感じたい。雨全然雨最近見てない。降った？マジ？東京ですか？私のところは綺麗に晴れてるので雨見てないです。そう、晴れ女なんで。こんばんは、こんばんは。綺麗な晴れ。え、星空綺麗よ。星空タリウム。プラネタリウム。星空の下のディスタンス。こんばんは。虹はもう見てないね、しばらく。あ、星ありがとうございます。ハートリーさん、プーさん、プーさん入ってないです。プーさん、ドゥドゥドゥ。最近そのツイッターでさ、そのスケートの羽生さんのさ、プーさんをたくさん投げられてる動画を見て、なんかプーさんだらけのそのスケート場すごって思って、みんながみんなプーさんを投げてて、スケートリンクにすごーい。プーさん見たことある？大量のプーさん、そう、観客の方々が大量のプーさんをみんな、そう、やばいよね、プーさんだらけ。プーさんのね、プーさんの海です。それをその女の方々が拾ってくれるんですけど、拾って掃除するの大変だよね。あれ掃除っていうか、はけなきゃダメじゃん、次の人のために。あれ一個一個手で女性がさ拾って片付けてるけど、大変大変。そう、マジプーさんの海。すごすぎ。可愛いよね、でもみんなプーさん買ってきてるって思ったら、ね、あげようと思ってプーさん買ってくるの可愛いし、それをあげたくて投げてるの可愛い。大きいのとか小さいのとかたくさんね。マジでプーさん、プーさんだらけで、すごいね。
ね、プーさんと結婚したってさトレンドに入ってたもん。プーさん拾う係めっちゃいるよね、あんだけ投げられたら。だって両手にさ4つぐらいしか持てないじゃん、プーさん一気に。まあいけて5体ね、じゃけんもう人足りんよね。一気にできんのかね、なんか長い棒とかでグワーって。プーさんあの床掃除するやつみたいな棒に横に棒ついててビーって一個一個拾うの大変じゃない？見てたけどさ、女性の方がたくさん来て拾ってるんですけどさ、両手にプーさん5体ぐらいしか持てないからめっちゃ大変じゃん。滑りながら拾っていくんですよ、回収係。え、でもあの量拾うの結構待たんといかんじゃん。だから棒でフィーって端に寄せるっていう。え、マジで拾うの大変そうだったから、そういうなんかね、いいなんかないんかなと思って。プーさんちょっとは欲しかったんじゃない？欲しいでしょ。え、なんか本当に量やばかったんですよ、ツイッターで見たやつ。だからそれを数人が手で持ってたけど、めっちゃ時間かかると思って、マジで頑張って1回で4とか5しか回収できんけん。でもプーさんは200体とかいるから、300とかもっとかな。ユキリカなら何投げてほしい？でもプーさんがいいよね、なんかあれはもうもはや。え、めっちゃあったよ。200とかじゃないと思う、観客みんなが投げてるレベルだからめっちゃいると思う。300とか400とか、もうマジで、あの会場にいる人方々がもう全員投げてるレベルのプーさんの量です。調べてみてください。羽生結弦さんスペースプーさん、めちゃめちゃあるよ。会場にいる人の3人に1人ぐらいが投げてるとしても500とかもっと竹田くん、くまありがとうございます。足りないよ、量がやばいんです。ね、まあ1000はいるでしょうね。一匹取り残されたクマ。よかれと思って、まあ発想は良いですね。素晴らしいギフトの使い方だと思います。だって今スケート終わってプーさん投げられた気分を味わえたから、使い方としては OK です。良き使い方です。今プーさん投げられた気持ちになったもん。プー、席からプーさん投げられた気分も味わえた。飛んできたからイエイ。そんなこんなで今日もあと20分となりました。でも9時半からやったんよね今日は。2時間経ったね。
婚相手プーさんなんじゃない。ミキヤくん、クマありがとうございます。プー、え、そんなんや、もう2時間喋っとんよ、早かろ、早いだろ。そんなこんなで2時間、2時間ここにいるんだよ私一日の。そう思ったら結構長いね、一日のみんなの2時間使ってるここに、やべえなあ。いや2時間動かずここで喋ってるって思ったら怖いよね。怖い、ほらほら、2時間も経ってるのか、やばいね。なんか時間って一瞬過ぎて、2時間だよ、2時間って結構長いじゃん。うどむさんもくまありがとうございます。ペコリ、毎日喋ってるのすごいなと今朝思いました。どうしたの今朝、今朝ヤスルパンさん、クマありがとうございます。あ、嬉しい。キツネさんありがとうございます。うわ、マジプーさん投げられてる気分だわ。ハットリさん、クマありがとうございます。もうそれにしか見えなくなった。ありがとうございます、キツネさん、ハットリさん。6分、今4分しか残ってない。うん、安部さんありがとうございます。くま、いいね。でもぬいぐるみ投げられる体験とかしてみたいかも、実際に本物のスケート選手なるかとか言って。ずっと喋ってる。そうだよね、目が痒くなってきた。頑張れって。とってもろてて、そんなね、一回味わってみたいよね。でも確かにぬいぐるみ、そうやね、ぬいぐるみね、検査せんといかんね。なんか当日のプレゼント受け取り OK とかにしてほしいよね。だから逆に、ね、昔からダメだったんかな、その握手会場で受け取るとか、そのスタッフさんがね。そっから検査はありますけど、じゃあ生誕で舞台の上に投げて、それはスタッフさんが一回回収してから本人に届くって。あ、ないんだね。でもさ、なんかあるところもあるってあるじゃん、その48とかじゃなくて、ライブに来たついでにプレゼントを回収みたいな、できるボックスがあって。うん、ね、おひねり。48はダメなんだ。ね、なんかプレゼント回収ボックスみたいな。そうそう、ね、そこで、そこからその後検査はされるけど、持ち込めるっていう。
そういうのもありそう。 STU だけ？じゃあ AKB さんとかは昔あったってこと？ね、あったらいいよね、送料ついでに持ってきて。プレゼント回収コーナーっていうのがあってスタッフで受け付けて、でそれは毎回回収されてちゃんと検査して後日届く本人にって感じでね、いい感じだ。公演の日、まあ劇場がないからね、公演の日に集めてそれを持って帰るスタッフさんも大変だよね。劇場があれば持って帰らずにそこで、そこに置いとけるけど、劇場じゃないから持って帰らんといけよ。それ、そうそう、もうそのね、そもそも STU の場所ですだったらそこに、そこでさ置いとけばいいけど、いやいや、ね、そうなかなかの量になりそう。16人分とかになったらね、大変です。ということで、あと13分ですね。そろそろ終わろうかな。新広島駅 STU 劇場のために工事してたりするって、できたらいいよね、広島駅に。めっちゃいいじゃん、めっちゃいい場所じゃん。こんばんは。明日は月曜日、そうですね、今日ドラマ見なきゃ。ね、広島駅にできたら県外から来る方も広島駅で降りるからめっちゃいいし、栄えてる場所だし、時間も潰せるし、いいよね。こんばんは。ね、船楽しかったね、船。そうね、一石四鳥。終電もさ、ギリギリまで攻めれるじゃん。今治造船、そんな権力はないです。こんばんは。船って作るのにどんぐらい時間かかるんだろうね、船って。時間、めっちゃかかる。数年、3、4年、一晩
一晩ね。STU 号みたいなサイズなら2年ぐらい。うーん、2年ね。まあそんなもんか。船でできますって言って募集して、そうや、もう2年ぐらい作ったんかね。で、船作るってマジすごいよね。 STU 思ったけど、船作ろうって言ってさ、専用の船作って、すごいよね。すごすぎ。なんかマンションってさ、意外とすぐ建ってない？なんか、あ、ここマンション建つんかって思ってたら、なんか気づいたら建ってるから、家作るの早っと思って、まあ、マンションは結構かかるけど、家建てるのめっちゃ早い。新築もう建ったのみたいなレベルで建ててくるからさ、家って早くない？なんか数ヶ月、うーん、ちょっと、まず 2,3 ヶ月とかおらんだけで新しい家増えたりするし、すぐ、すごいよね。家建ててるのすごいよね、人間が、マジで。そう、最近気づいたら家増えててさ、あれ先月なかったよなみたいな、ね、2ヶ月とかでさ、2ヶ月早くて、めっちゃ早い。知らんけど、まあでも人間が家建てれるってマジすごいよなと思いながら、すごすぎ。ジャンプしても壊れん、丈夫な家。いや、マーク、いや、橋もすごいよね。本当にあれ人間が作ったって思ったらすごすぎだよね。それな、家作れるってすごいよ、マジで。橋作ったのすごいし、人間がマジですごい。もうそんなこと言い始めたら全部すごい。そう、新幹線もね、ジェットコースターとかもすごいしね。あんな危険なものをさ、落ちないし外れないし、すごい技術、素晴らしいですわ。室内ジェットコースターとか技術すごい。ね、安全バーガーの固まるもすごいしね。今朝目玉焼き作ったんだって、すごい、素晴らしい。そう、安全バーさ、こうやって下げて、なんか操作でさ、カチッてボタンを押したら ロックされるじゃん。すごいよね、あれは。もうロック取れたらさ、落ちるじゃん。あのロックマジですごいよね。絶対外れちゃいけないロックだから。ロックだぜ、すごいですね、技術ってね。すごいよね、それぞれの分野に特化した人間がいるって。しかもそれをやりたいとかさ、それをしようと思って、いろんなね、
ことが得意な人間がいるわけで、すごいですよ。2個。毎日配信してるリカちゃんも偉い。イエーイ、みんな偉いんだ。ここの皆さんの裏の顔もそうした人たちね、みんな働いて何かしてる人たちだからね。そうだよ、みんなすごいんです、それぞれの分野ね。みんなが何してるかは詳しくは知らないけど、いろんなところで活躍されてる、いろんなねことをされてる方々がいらっしゃいます。いろんな分野にね特化した方がいるから、教えませんなんかすごいことしてそうな、ね、すごいことしてる方がいるかもしれないしね、この中にね。すごいです、みんなすごいんだ。うーん、明日からもうお仕事頑張ろうぜ、自分はすごいんだって思ってね、それに特化したこと、それね、それができる。すごいことする人と何もしない私とでバランスが取れてますって。バランス取らなくていいから、頑張れる気してきたね。頑張ろう、今自分がやってる仕事を頑張ろう。みんなね、素晴らしいんですから。ってことで、あと2分になりましたので、そろそろ締めたいと思います。ではランキングを。13位コーヒーさん、12位どんちゃん、11位たけるくん、10位ハイパーさん、9位おてもちゃん、8位理化学研究所さん、7位坂道 FC さん、6位きちねさん、5位みきやくん、4位はっとりさん、3位やするぱんさん、2位やすべえさん、1位うどむさん、ありがとうございました。眠いから寝ます。そうだね、もう0時だもんね、寝なきゃね。そうだよ、眠い時間だよ、寝ましょう寝ましょう。おやすみなさい。目が覚めた？ダメじゃん。もう夜なんで寝てください。おやすみなさーい。月曜、月曜日、もうセリフはありません。ブイということで、おやすみなさい。おやー。